お前が先手だ。余談の方対戦、チャンネル登録よろしくお願いします。さあ、腰掛け銀よろしくお願いします。2勝3敗馬さん、私に力をください。最近馬さん更新してないので、なんかちょっと心配なんですよね。早い指導、馬式三間飛車。なんかツイッターというか X というか、片身の学位その更新もないし、なんか YouTube の更新もないしで、ちょっと心配をしております私。元気にしているんでしょうか。これどうする。1回金上がってみる。角交換 OK で、どうくるか。5四角みたいな手は寄っておく、寄っておいてみましょう。金で、金でがあるよ。5五金。どこに行かれる。あ、そこに行かれる。歩打たれたら寄った手が銀に当たってるんですよね。あ、これはこれは困ってるか、こっちが2分寄ると、寄るは3五銀か。困ってんのかよ、困ってんのかこれ。なんとなく角を打ってみたいな。なんとなくですよなんとなく角を打ってみました。で、銀出てみたいな。1分30秒。あ、そっちに引く手があるんですねそちらに引く手があるんですねそれはやばいですね。いやー、こういうね、中盤戦が本当に面白いですよね。馬式三間飛車最高、本当に最高に面白いわ。走るだったらまあ交換は結構嬉しいけど、どうですかねっていう感じ。次何もしてこなかったら歩を払う。あ、銀を打ってくるのか。まあこれはちょっとこっち取りたいですね。これがいい手かどうかはちょっとよくわかんないですね。あ、銀じゃないわ、飛車食うのか。まあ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 取りますかね。で、ちょっと桂馬欲しいので1分、ここに打っておく。相手も打ってきたと。いやー難しいですね。どうしますかね。角は抜く手はないよね。とりあえずこういくで、角成りから金が取れるから、まあどうですかねっていうところ。角成りできたら大きいんじゃないかな。ちょっと受けにくそうですよねこれが。でもまあ金浮いてないんで、ちょっとどうかなあ、まあ、桂馬打ってね。
縦30秒。金よって一応詰めろみたいな。一応詰めろ。この詰めろが受けにくそうですね。これ金打ちから詰みじゃない。うん、これ勝ちですね。おっしゃー。見事な将棋じゃった。強いは馬式三間飛車。真の猛者はこんなもんではないんじゃぞ。ってことでね、馬さんには復活してほしいと思っております、一ファンとして。なのでお待ちしております。ありがとうございました。五段の方対戦、チャンネル登録よろしくお願いします。さあ角換わりよろしくお願いします。角換わり居飛車、あーこれ馬式で行くしかない。よしやるぞ。歩突き忘れたけどやるぞ。馬式三間飛車、一回よく囲いますか。角交換拒否しとくか。で、囲っていこう。あ、危な。片身の今、6五歩がちょっと見えましたが、まあ大丈夫でしたと。銀上がって、穴熊じゃない。穴熊じゃない場合は、どうしたらいい？どうしたらいいかな、これ。銀冠ですね。これちょっと木村美濃にして攻撃的にいきます。交換しようぜしてくる。2分30秒。あー隙がありますね。同歩、同歩8八角、同飛6七角打ちがちょっと嫌な感じですね。となれば、いやでも取って5八角と対応してもいい気がするな。なんかそれでいい気がしてきた。それでいこう。先に怖いんですけど、これ怖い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 。これここ打つと、これどう対応されるかですね。金取ってくるんだったら、でも打ち場所がないと思うんですよね。あ、そうですね。これ金で取っておけば2歩あるんで、こっち有利説、こっち有利説濃厚じゃないですか。これ角打ちたい。で同角なら同桂と取った時にめちゃくちゃいい感じなんですよね。これは銀出たいんですけどダメかな。いいと思う、いいと思います。でこれ5五歩決まればもう最高じゃないですか。5五歩決まって銀引いたらもうこれ歩ついていけばほぼ勝ちなんじゃないか。銀引かない手もあるかもしれないですけど、でも銀引いたら勝ちな気がする。これ歩ついていって遅いかな。1分30秒。歩突き引くんかい、引くんかい。これ歩突いていこう。いやーちょっと困ってそうですけどね、お相手。これ同銀は特に何もない気がするんだけど、で5四歩打てたら角もらえるんで、これ5四歩が決まるんじゃない。これ歩なっといて、今度角にプレッシャー与えてやばそうげな感じですけど、取ると1分。ちょっとよくわかんないけど、
ぶつきは、困ってない？これ銀引いたらとんでもないですよ、と金よりが。だから多分もう暴れてくるんじゃないかなと思うんですけど、でも暴れてきたとしても歩しかないんで、どうですかね。それでも厳しい気がしますけどね。ただ相手は5段なんでね、ちょっと油断はしないように頑張りましょう。さあ暴れてきました、暴れてきたんですが、これ5五歩ですかね。ちょっと下から打っときましょう。これはちょっとあの角覗きたいっていうことですね。これはよくわからないから銀とく。これ同玉で OK。 これ取った手が王手、これ取っといて、一回飛車なってみますか。これ飛車打ちからきついんじゃないの。ぬむ、きつくないのか。ちょっと金寄るわ。一回これ上がっといて、これ角出が勝ちですね、ほぼ。20秒。そうでもないのか。あ、ちょっと待って、あーちょっとわかんない。銀打つあ、これ取って勝ちですね。よし、もらいました。いやー危ない、危なかった。厳しい戦いをよく乗り切ったな。5段の人怖すぎ。はい、ありがとうございました。2段の方対戦、チャンネル登録よろしくお願いします。さあ風車、おしゃれ戦法風車なんですが、あーそうかそうか、風車そういう戦法だもんな。私は馬式三間飛車でいきます。三間飛車、とりあえず囲うか。おしゃれ戦法っすよね、風車って。嫌いじゃない、嫌いじゃないよ。あ、風車諦めたな。まあ7五歩ついてる時点で諦めるんでしょうけどね。これこうする、ちょっとこれどうしたらいいか分かんないな。銀あげるか。2分30秒。もうわけ分かんないわちょっとよくわかんないんですけど、とりあえずこんな感じにしてみる。ちょっと玉頭ポイントも稼いでいこう。あー、そこに行くのね。すごいな、すごい来るなすごい来るんですけど、ついに動いてきた、ついに動いてきたな。これは取るしかないか。一回引いてもらおう。そうね、まあこれは2分。そうですね、こっから行きたいですね。あんまり桂馬あげたくないんですけどね。なんとなく。なんか5五桂馬みたいな手があるんで、ちょっとあんまりあげたくならないんですけど。あ、これ何する気それ何する気。あ、これ取るしかないな。うわー、金、銀打ちがあるな。銀打ちが見えるな。銀打ちが見えるね。まあ、取るしかなくって。辛くなってきた。厳しいな。1分30秒。とりあえず銀打ち見えるから、金を避けるか、飛車を避けるかしないといけない。なんでこっち動かないといけないんですか。なんでこっちが動かないといけないんですか。あー、もうこれは放置でいくわ。
いや辛いんですけど、くっついてみよう。なんか紛らわしてない、紛らわしてない、紛れてない。銀打ちか。あーあ、これラッキーか、もしや、もしやラッキー来たか。あ、ラッキー来たっぽいぞ。ポケモンじゃないですよ。よし、さあこれちょっとなんか怪しみを感じますね私。うわあ、1分。うわあ、何これ、詰まないと見た。とりあえず飛車にリーチ、飛車にリーチマイケルかます。ただ相手迫れないな、これじゃまだ迫れないな。これはちょっと角打ちたい。一応詰めろですね。普通。うわー、やめて。やめて、そういうの。ほんとやめて。ちょっと押しかないわ。銀打ち？金いっぱい持ってるな。相手金いっぱい持ってるわ。うわー、しかも。ちょっと。歩ついてみよう。いや、困ったな。困ったな。こっちから行くか。これ取る。怖い。こっちもちょっと怖い形だけど、ちょっと打てるよ。いいの？いいのか？これちょっと困ってないか？桂馬打ち厳しいよ。結構。桂馬2枚持ってますからね。あ、それは詰みですね。30秒。いやー助かった。いやー、マジで助かった。厳しい戦いをよく乗り切ったな。いや、ちょっとダメでしたよね、途中ね。はい、ありがとうございました。